え、何もしゃべる。え、なんかしゃべる。何を撮るの。あ、動画、動画撮ってね。動画、向こうも撮って。うん。まあね、喋っていい？うん。またね、詳しくはね、この後、あの、全部、また後で話するんやけども、その、向こうのね、ちょっと代表の人間と、ね、まあ、その後に、ちょっと面白い話がね、あるんで、その後、食事行った時にね、話します。ね、まあ、シーシェパードとか、そんなんとは全然違う。ちょっとね、どない言うんやろ。そんな反日とかそれとか、日本をどうのとかそんなんじゃない。シーシェパードとかは日本をねの不利益になることをやろうとしてるけど、純粋にどない言うんかな。まあとりあえずね、ただね、一枚岩ではないと。中にはね、僕の意見に共鳴する人もいてます。向こうの中に、本当にまあその辺のもね、詳しい話はちょっとまた今日の夕方のね、食事の時に。でその前にこれゴールで終わったら、デーモ更新終わったら向こうのトップと話す約束してるんで、話する約束してるんでね、だからまたそんなも踏まえて見てください。向こうにとってが暑い。めちゃくちゃ日差しがきつい。多分ね、映像やったら分からへんと思うけど、これこんな暑いのに見て、いつも下手やのに今日に限って靴で黒のこんな汗がピタッとついて座らねえね。こんなズボン履いてきてもらって、もう中ピタピタ。そして日本人同士で争うのはやめましょう。なぜ日本人同士で争わなければいけないんでしょうか。食文化を守る、伝統を守る、文化を守る、それの何がいけないんでしょうか。どうして哺乳類のクジラだけをそうやって言うんでしょうか。アメリカ、オーストラリア、あの悪名高いシーシェパードがこの太地町で傍若無人をしてた時に、あなたたちはそのシーシェパードに対して何か一言でも言ったんでしょうか。クジラだけダメ、クジラだけダメ。じゃあ牛は豚は同じ哺乳類ですよ。でも牛は豚はいい、カンガルーはオーストラリア何十万頭と害獣やと言って殺してます。でもそれには一切何も言わない。なぜなんですか。同じ哺乳類ですよ。クジラは賢くて、そして牛や豚はバカなんでしょうか。おかしいと思いませんか。今デモ行進に参加してる中でも、中の人たちでもちょっとおかしいなって思っている方々おられると思います。私の意見に少しでも賛同できる方がおられると思います。もう太地町の人たちをいじめるのやめてください。お願いします。太地町の人たちをいじめるのはやめてください。同じ日本人としてそれをやってることがかっこいい、反捕鯨をやることがおしゃれだ、新しい恋愛を見つけるために参加してるような
やったらもうやめましょう。いや、110番入ってる前のせいで入ってるかもわからんよ。言うだ、うん、ちょっとだけ落としちゃって、ちょっと老人の人、うん、オッケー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 。ちょっと私、ちょっと私の声が大きすぎるようなんで、お年寄りが多いんでね。ただ、皆さんに聞いていただきたいんです。特にこのデモ行進に参加している皆さんに私は聞いていただきたい。中にはちょっとおかしいなって思っている方おられるんじゃないですか。なぜ日本人同士でこういうことをする、なぜ同じ捕鯨をしているロシアやアメリカやデンマーク、フィンランドには言わない。それを先ほど聞いたら、我々はまだやりだして3年やからと。3年経ってるんならもう言えるでしょう。でも言わない。日本だけ、特にこの太地町だけ。おしゃれとかそんな勘違いで参加してるんなら、出会いを求めて参加してるんならもうやめましょう。こんなことしなくても出会いはあります。もう本当にこんな無意味なことはやめましょう。太地町の人たちをいじめるのはやめてください。もうほとほと疲れました。太地町でクジラ漁で生計を立ててる漁師の人の娘さんの作文をあなたたちは読んだことがあるんですか。シーシェパードが、あの悪名高いシーシェパードが、その漁師に対してゲス扱い、なんや、人を殺したみたいなものの言い方して、それが YouTube で流れました、顔ごと。その時にその娘さんが何と作文に書いたか、私のお父さんはそんな悪い人ではありませんと。こんなことをやってんのがシーシェパードですよ。そしてシーシェパードがこの大地に来れなくなると、その後釜のようにあなたたちがまた大地町をいじめに来る。あなたたちのやってることが正義なんでしょうか。正義やと思いますか。正しいと思いますか。その小学生の女の子の作文読んでみてください。 YouTube でも上がってます。もうやめてください。太地町の人たちをいじめるのはお願いします。なぜ他の捕鯨国には言わない。なぜ同民族の日本にそうやって言うてくるんですか。一番言いやすいからでしょ、実は。そして身の危険が一番ないからでしょ。よその国に行ってこんなことやったらもちろんぶち殺されますもんね。だから日本やから一番言いやすいから、何かに反対することがかっこいいから、だから参加している人もいっぱいおるでしょ。嘘つきに扇動されたらダメです。自分の考えを持ってください。こんなことね、誰も喜びません。正しいことではない。クジラ漁、イルカ漁は伝統文化なんです。日本の、そしてこの太地町の伝統文化。その伝統文化をね、破壊するようなことを同じ同民族の日本人がやるべきではないです。思いませんか。後ろの方で歩いてる方、私の声に耳を傾けてください。本当に正しいことですか。私のお父さんは決してそんな悪い人ではありませんと、小学校6年生の子が作文に書いてるんですよ。それを聞いて何とも思いませんか。私はそれがあまりにもあまりにもひどいと思ったら毎年来るんです。同じ日本人ならもうお願いだからやめてください。日本人をいじめるのはやめましょう。日本人同士いがみ合うのはやめましょう。